脳震盪特例措置で登録抹消中の松山がこの日実戦復帰を果たした。結果は三振、内野フライとヒットこそ出なかったが、松山はまずは試合に出ることと復帰戦を振り返った。水元二軍監督は松山の一軍昇格について、すぐに昇格ということはなく調子を上げてからという見解を示した。ここまでレギュラーシーズンの打率は1割5分、守備でもエラーが相次ぎいいとこなしの松山だが、松山の通算打率は2割9分1厘、現役では筒香よりも上というカープ随一の好打者がこのまま終わるはずがない。昨年の5月3割5分2厘と打ちまくった松山の逆襲はここから始まるはずだ。一方、この日の先発はここ数試合安定した投球が光るローレンス。しかしこの日のローレンスは精彩を欠いた。初回いきなりマレーロに先制スリーランを浴びると、3回にもマレーロにツーランを浴び、5回を投げ9安打6失点と散々な結果。ジョンソンの不調もあり一軍昇格が近づいていただけに悔しい投球となった。もっとも本人以上に落胆したのはカープファンだったのかもしれない。この日は前回の登板で5失点を喫した中村が先発。毎回ランナーを背負う苦しい投球も粘りの投球で6回を1失点にまとめた。先発ローテの6番手として期待される右腕が一軍昇格へ歩みを一歩進めた。一方、打線は一軍復帰を目指す松山が2打数2安打1四球と怪我の影響を感じさせない活躍で復調をアピール。また松山に続けと小園、庄司、船越の若鯉たちもマルチヒットを放つ活躍を見せた。平成を借金で終えることが確定した夜、次世代の大砲候補と目される高卒2年目の村上が1本塁打2四球と神宮で躍動した。遡ること半日、同じく次世代の大砲候補として期待されるルーキー林もあわやホームランかというツーベースを含むマルチヒットの活躍を見せていた。これまでストレートに差し込まれる場面が目立っていたが、この日は課題であったストレートにうまく反応した。日々模索する新フォームにヘッドがうまく抜けたと好感触をつかんだ様子だった。この新フォームを足がかりにプロの壁を乗り越えたい。チャンネル登録よろしくお願いいたします。